皆さんこんにちは、ゆめあです。今日は本日6月16日は鬼滅の刃無限列車編の DVD が届きました。それでは今回はそちらを開封していきたいと思います。それではレッツキック。キラキラ夢チャンネル、チャンネル登録よろしくね。はい、それではやっていきたいと思います。こちらがですね、こちらでございます。まあちょっと箱じゃわからないんですけど、紹介しておくんですけど、今回私は UFO テーブルさんというところで買いましたね。それでですね、 UFO テーブル限定特典4種付き劇場版鬼滅の刃無限列車編 DVD 完全生産限定 UFO テーブル4大特典コンプリートセットというのを買いました。偶然原画7枚セットとエンドロール煉獄杏寿郎 A6 イラストカード全5種セットと、光る心を燃やせアクリルスタンド、ジャケットサービスキービジュアルポスター全5種コンプリートセットなど、そういうのをね買ったので、あとまあもちろん DVD もついてますよ。なんで今回はそれを紹介していきたいと思います。それではまずは開くと、せーの、バンバン、こんな感じです。見えます？じゃあ上から一つずつ、こんな感じですね。これが特典ですね。これこれと、よいしょ、こちら DVD かなが入ってます。わあ、なんかいろいろそのゲオだのツタヤだのネットだのいろいろあると思うんですよ。これはなんですけど、私は一番そのちょっとお値段がね高めなんですけど、このね特典が良かったので UFO テーブルさんで購入しました。でまず1つ目、ビューン、これはなんか、これはね特典っていうか、なんかご注文してくださりありがとうございましたみたいな感じのやつ。煉獄さんと春日井ガラスだけがいます。います。次ですね、じゃん、これを開けていきたいと思います。ちょっと反射、これを開けていきたいと思います。こんな感じです。1枚目が煉獄さんです。次が、お、煉獄さんのお父さんと煉獄さんと弟です。おお、だって、おお、すごい、こういう感じです。次、ボン、お、お母さんと煉獄さんです。こちら折れた、と、刀、日輪刀ですね。煉獄さんということで、これ全部で煉獄さんメインの5枚セットのカードでした。次にこれを開封していきたいと思います。こちらですね、ジャケットサイズキービジュアルポスターですね。こんな感じです。2枚目。おー、かっこいい。これはあのあれですね、だから柱である俺が来たって感じですね。おー、すごい、これあれですよ、あの劇場版鬼滅の刃のこのポスター、本当にそうじゃん。次、おー、あ、これもあれじゃないですか、ポスターじゃないですか。次、これは、うわー、煉獄さんと赤座の戦ってるとこです。わ、あ、これで終わりですね。すごい、これめっちゃかっこいいです。次はじゃーん、これサインじゃない、色紙、開けましょう。こんな感じです。ここに炭治郎と煉獄さんが描かれていて、ここにね、
見えます。サインがあります。こんな感じ、めっちゃすごい。すごいんですけど、これなんかまた黒だけっていう感じ、色がない感じも好きです。こんな感じです。めっちゃすごい。これは次、じゃん、これは無限列車に出るキャラがいます。書かれてる、めっちゃ手書き感半端なくていいんですけど、煉獄さんです。これはまず1枚目。なんかめっちゃ薄いです。これ本当に書きましたね。次、炭治郎です。はい、次、禰豆子です。次、ゼイツ。おう、ゼイツ。次、猪之助。こんな感じですね。なんかめっちゃすごい。次、演武です。年々コロリコロリ、息を忘れてこうコロリ。次は待ってください、赤座です。すごくないですか、めっちゃすごいと思います。次、これは何だと思います。これなんとアクリルスタンドなんです。それでは開封。煉獄さん登場。ドゥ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 、かっこいい。これがなんと光るんですよね。めっちゃすごいことが重なりつつ、もっとすごいことが光るっていう。はい、説明しよう。見てください、こんな感じです。それではライト点滅まで3、2、1、GO。 すごい、見えます。ちょっと待って、ちょっと電気を消してきまんますぎると。照明だけ感じ。ちょっと暗いね。だけどこれにからつけます。せーの、ほら、すごくないですか。ちょっと電気つけますね。すごいです、これはマジで。動画ではあんまり伝わないかもしれないんですけど、結構明かりがねすごいです。次はもう特典じゃなくて本題の DVD です。これを開けていきます。うわー、すごいです。こちらなんかね、ここがすごいんですよ。こうほら、裏がこういうちゃんと一つ一つこう何コマ漫画みたいな。で、表がこんな感じ、裏がこんな感じ、炎です。開けます。すごい、もう全く丁寧に。で、ちょっとこれも開けてみますね。すごい、またこれすごいんですけど、うわ、これめっちゃすごい。いろんな、何これ、鬼殺隊法ですって。なんかめっちゃ古びた感じ。これちょっと見せられないんだけど、なんかこれにはちょっとチラってですよ、チラッとチラッって感じの、チラララララって感じでエピソード内容など、あとそのさっき見せた複製銀河だっけの絵はどうやって描きましたよみたいな感じとか。すげえ、皆さんもこれぜひぜひ買ってみてください。いきますよ。これまずここがかっこいいじゃないですか。裏もかっこいいですよ。しかもパタンって開けるとシリーズ、しかもここもかっこいいし、やばい、これはやばい。これはやばいです。これやばいです、めっちゃ。皆さんも本当にこれめちゃくちゃいいので、こういうアクリルスタンドなど特典が4つもついてるんですよ。ちょっとね、お高めなんですけど、皆さんもぜひぜひ買ってみてください。マックの動画が少しでもいいな、面白いなと思った方は高評価、チャンネル登録お願いします。 SNS はこちら。バイバイ、また見てね。